出した動画でネクステパチンコ動画みたいな感じで、当日は俺相馬さんの席隣やってめっちゃうるさいから名人とロケマさんの会話って聞こえへんわけ、全然聞こえへん。編集して見返してみて、あいつら全く喋ってなくて、これはこいつらあかんなと思って。だって笠木さんが結構入ってくれよって、演者としての自覚が薄いんやろな。まだ自分が喋ることでここは絶対使ってくれるだろうっていう場所を埋もうっていう意識やん。これをやっぱ言い継ぎさせたいと思うけど、4人おる時やったら名人とかって黙っとってもこういうタイプやん。だから別にそれで成立するけど、でも名人しかおらへん時に黙っとったら成立せへん。絶対無理やん。あの時ってもう全然個人が当てられるとか、当たっとうのは自分の当てやから、自分がリアクションの手人だったら佐々木さんもなんかもう入りにくいし、でいいな、私俺も編集したって思ったもんな。あれは課題やで、当たった時にリアクションせえへんって一番きついやん。でもやっぱ声張らなあかんって分かるやん。パチンコ店であのうるささやったら声張らへんかったらカメラの音拾わんのじゃないかって。 YouTube でヒカルチャンネルっていうところで撮影をちょっとしたくて、30分から1時間ぐらいパチンコとかやってる姿をちょっと撮りたいんですけど、第1回はちょっと見られるやん。はい、こっちも第4位ですよ。でも何か自分しか映さないっていうのであれば大丈夫ですか。後ろから撮ってる台と自分っていうのは OK ですか。そうですね、自分の台撮ってる部分は全然。あ、わかりました。もう他のお客様が映らなければ大丈夫です。あ、わかりました、ありがとうございます。いや、OK 的な感じだったけど、自分の台を映す分にはいいですよ、他の人が映らなければ OK って。あ、映ってた。じゃあね、行こう行こう。じゃあ、もったいない。やばい、やばい。じゃあ、打ってきます。当たったらいいな。これで、でも勝てれば晩御飯が豪華になる。あ、カップラーメンから。じゃあ、これとかやる。やるでしょ。青い光が癖になる。中毒。一回見るとやっぱり。じゃあ、歯抜き混ぜちゃってくださいよ。追加、追加、追加。プラ何の台で打つの？最近は鉄拳。鉄拳？鉄拳前打った。鉄拳か。でもそれまではバジリスク。ああ、へえ、王道だ。どっちの方が可能性を失うと、どっちぶん回したらいいじゃないですか。どっちの方が可能性。当たってくるの？一回でもいいから当てな。一回でいいから当てたい。ここが光るんだよね。そう、ここが、この中が青く光る。冷静にさ、新宿来てさ、パチンコってのやばくない？でも、自分たちで撮影許可してるのがやばい。どうですか？全くやばいね、今いくら？待って、行けるから。やばいよ。どこで負けてるかっていうカップラーメン。え、あのさ、いくらにする？ 5,000 円にする？1万。1万。でもまだあと2時間。あと2時間。でも1万の余裕はある。確かに。当てたいよね。1回は当てたい。厳しいね。今結構真剣でしょ。